時という現実を正確に刻み続け、人間の暮らしを側面から支えているもの、それは時計。わずか直径 28.4mm、 厚さ 5.4mm という限られた空間、その中で電池という動力源は一切使わず、189もの部品を巧みに組み合わせて高精度の機械式腕時計が作り込まれていく。さまざまな使用状況を想定して、1日の誤差の平均がプラス5秒マイナス3秒までという国際クロノメーター規格よりも厳しい基準を満たすため、100分の1ミリメートル単位というミクロの世界での調整が行われています。自然に囲まれた岩手県盛岡の郊外、この工場の一角に日本の時計技術の粋を尽くしているともいえる機械式時計の組み立て工房がある。顕微鏡を覗きながら、一つ一つ丁寧に、そして確実に、時計の心臓部であるムーブメントの組み立てと調整を行っているのが、今回の匠、大平明さんです。大平さんが組み立てている機械式時計、その仕組みは電池を使わずにゼンマイで作り出した動力を、数々の歯車の組み合わせを介し、振り子のような動きをしながら一定のリズムを刻むテンプという部品に伝えます。その一定のリズムが秒針の規則正しい動きを作り出すもの。一方、電池を動力源としている腕時計はクォーツ式といわれる時計、一定の電圧をかけると1秒間に 32,768 回振動する水晶の性質を利用して、針を動かすモーターを回したり、液晶画面に文字を表示する仕組み。ちなみにクォーツ式時計の1日の誤差の平均は1秒以下、機械式時計の場合はプラスマイナス10秒程度でも高性能と言われています。このように精度ではクォーツ式に劣るものの、機械式時計にはこんな魅力があるんです。やはりメカ時計というのは同じものができないということで、一つ一つみんな個性を持ってるしおかしいんですけども、そういうものがありますから、外見からは想像もつかないほどの繊細さ、そして一つ一つの部品が織りなす不器用なまでの愚直さが、人々の心を捉えて離しません。図面上合わせても大体、ミクロン単位でズレぐらいで取ると、そうしないと精度にかかってきちゃう。ミクロン単位、そうですね、大体当時と合わせても大体2ミクロンとか3ミクロンぐらいのズレが出てこないと。ではそのミクロの世界の調整を覗いてみましょう。大平さんがまず始めたのは、機械式時計の要ともいえるテンプの調整。大きさは直径9mm、 本当に小さいですね。小型カメラで見てみると、中心に何やら巻かれていますが、これはヒゲゼンマイと言いまして、大体人間の髪の毛よりも細いものが巻かれています。今はヒゲのひらがずれてますんで、点はこの金色の部分とヒゲが平行になるように、回しながらどこに高いか低いかを見分けて、ピンセットを入れて調整すると。どういうふうになると OK なんですか？水の上に石ころを投げた時に、波紋が広がるというのが理想的だと口では簡単そうにおっしゃっていますが、ヒゲゼンマイの直径はわずか4mm、 ゼンマイ一本一本の間隔も 0.1mm しかなく、顕微鏡を覗きながら触るか触らないかくらいの微妙なタッチで丁寧に歪みを取っていく大平さん。ヒゲゼンマイの調整にかかった時間はわずかに5分、調整中のものと比べると一目瞭然、綺麗に回っていますね。そうですね、やっぱり精度を追求するために一つ一つの部品を追い込んでいかなきゃいけないと。でその中でやはりヒゲゼンマイが一番重要なポイントになってしまうと。ヒゲゼンマイに関しても多少ずつ長さとかいろいろ形は違います。もちろん人間と同じで素直なこと、素直じゃない子はいますから、やっぱり手のかかる時計と手のかかんない時計、そういうのはそれ絶対あります。
これがまあ精度がそんな高精度ではなければ、まあそういうことは、そういう時計もまあ入ってしまうんですけども、ここまで来た精度を上げるとなると、やはりその手に負えないというか、手にかかる時計というものを多分に出てきます。テンプの調整が終わると、いよいよムーブメント本体の組み立てが始まります。このムーブメントを構成する部品は全部でなんと189個。大きさも実に様々で、中にはこれがと思うくらい小さなものまであるんです。もちろん極限まで精度を追求している時計だけに、組み上げる部品は全てオリジナルで、数々の職人さんたちが徹底的に作り込んだもの。もしたった一つでも精度が甘いものがあると、それがすぐに全体の大きな狂いにつながるため、一つ一つの部品には全て手作業で丁寧な仕上げが施されているんです。皆さんがきちんと作れた部品を最終的に組み上げて調整するということで、まあ、ここがさ組み上げの最後のところなんで、まあ、一番重要なポイントだと思ってます。さらにその部品を組み立てる上で、大平さんの指先となってくれるピンセットやドライバーなどの道具にも細かい配慮がされています。これは一応ヒゲを息づける時のピンセットということで、先端をかなり細くしています。ここ多少 R ついてると思うんですけども、ここら辺も自分の持った時に角度がちょうど家の中に入るようで、まず自分 の指とか使いやすいようにですね、この硬さというのはこの面を削ってですね、自分の調整しやすい硬さに合わせていくと。それとあとこの先端の広さなんですけども、これはピンセットを少ししなせながら幅を広げたり狭くしたり、そういう形で自分の手に合うように道具を作っていく。ドライバーの先端でも研ぐのはやはり自分の使いやすいようにネジに合わせて研いでいきます。ちなみにこれは何年間ぐらい愛用されているものなんですか？このピンセットは 何十年になってしまう。もう27、8年はもう使ってます。これらの道具を用途に合わせて使い分ける組み立て作業は、あがきと呼ばれる歯車の遊びを100分の1ミリ単位で持たせたりするなど、ひときわ繊細さが要求される工程。あらかじめ組み立てられたものも含めて、全部で80以上のパーツをおよそ1時間で組み上げます。ムーブメントの組み上げが終わると、次の工程はまたもテンプの調整です。先ほどと同じように天輪とヒゲがまた平行になるように取ってあげるのと、あとヒゲがの寄りって言ってるんですけども、ヒゲ全体が均等にですね、中心に来るように調整してあげるんです。結局メカ時計は最終的に組み込んだら調整、組み込んだら調整、それと繰り返しで時計が出来上がっていくと。続いては程調整。テンプを組み込んだ時計が正しく時を刻んでいるか測定器を使い音で確認する作業です。液晶のモニターを見ると分かると思うんですけれども、線が2本出てきてると思います。これはテンプにフリーシーというものがついてまして、それが左右振り子の運動をしてますということで、そのバランス状態が、左回転右回転のバランスが崩れている状態ということで、2本出てきてしまいます。でこれからそれを1本にするように合わせます。ここでも要求されるのは微妙な感覚。テンプの上にあるひげ持ち受けという部分を軽く回します。果たしてこれで今線が1本になりましたので、一応肩振りということで、振り位置の位置が正常な位置に来たということです。あ、もう分かりました。はい、これでようやくテンプの調整が完了です。これでとりあえず調整は終わりですか？はい、程調整は終わりです。あとこの後に11日間の GS 検定が待っています。実際に用いた針をつけたものを
毎日17日間かけて、測定していきます。この検定はセイコーが独自に作ったもの。国際クロノメーター規格を上回り、機械式時計としては世界で一番厳しいものになっています。検定の方が一番自分にとっては心配だし怖い部分もありますね。全部部品の組み合わせですから、ゼンマイの個々のトルクの問題とか個々の赤木の問題とか、あのヒゲゼンマイとかそういうのは一応高精度用に、まあ、開発設計されてます。それでもやはり8割程度しか動くことができます。大平さんは時計が出荷されるとき、大事な子供が旅に出るようなそんな気持ちになるそうです。会社の生産体制の変更に伴い、妻子を東京に残し、単身赴任でこの春から盛岡にやってきたという大平さん。今日も愛車で出勤です。どうですか、慣れました？1ヶ月ぐらいで熟知ですね、地理は。今のところ雪が降ってないんでいいですけど、これから雪が降り始めるとあんまり良くないかなと。お子さんとかは？上はもう高校卒業して、今は下がまだ中学、来年受験ですから、うん、まあいてもいなくて もう親離れしちゃってるから。男の子？いや、女の子2人です。あ、2人とも女の子、うん、そのうち遊びに来てくれるんじゃないですか？いや、遊びに来るかどうか、夏の間だけは。お母ちゃんは遊び、盛岡に来たことないからどういうことか一回来てみたいとは言ってるんですけど。海外での単身赴任生活も経験しているだけに、環境が変わることには慣れてしまったという大平さんですが、不便とかそういうのって感じますね、単身赴任で。こういう、いや、最初ね、やっぱり普段自分であの洗濯とかそういうあんまりやらないです、ほとんどやらないですから、そういうのには困るなと思うんですけども、自分としてはやっぱり前向き思考考えてますんで、そこの場所に合った生活スタイルを考えなきゃいけないと。だから中学行った時はまず最初に言葉を覚えましたよね。一人でタクシーに乗ってどこでも行けるようにするためにどうしたらいいかって、結局前向き思考なんだけど、自分もなんか行き詰まって面白くなっちゃう、なっちゃうんで、結局やってる今のってのは生産、逆に生産工場ですから、対お客さんがもういるわけですからね、必ず送信しなきゃいけないと。そういうのは常に頭の中、いいものを早く送信しなきゃいけないってのは常に頭の中に入ってますよね。日々の生活にメリハリをつけることで、時計の組み立てにも集中力が出るという大平さん。休憩時間も温泉巡りの話をしたりと徹底的にリラックス。その温かい笑顔はこだわりを持つ職人さんというよりも近所の優しいおじちゃんという感じですね。そんな大平さんたちの若い頃はどんな修行をしたのでしょうか？私も行ったんですが、あの組み立て技能研修所っていうところがあるんですよね。それはあの職場から離れて、要するにその技術あるいは技能、その辺を集中的に教えてくれるところ。私その当時行ってほとんどメカというのがほとんどいじくったない状態で行ってましたんで、かなりきつかった。でも他に全然の時計以外を触らないが、外装部品関係の人も来ますんで、だからの実質も時計いじくってる人もいるし、全然いじくってない人という差が広かったんですよね。人が広かったんで、まあ自分で自分よりまあ下の人もいたっていうことでね、まあ頑張んなきゃいけないなっていうのがありましたよね。やっぱりね、やっぱりもう時計じくってた人はもう早いですから、それについていくのが必死だったっていうのがありますよね。研修時で行った場合には自分たちで図面書かされまして、それに合わせた内端カーブを作って精度を上げるっていう勉強もしましたんで、特に今の仕事には相当役立ってますよね。とまさに時計作りの基礎を徹底的に叩き込まれた思い出の研修所時代だったのですが、私がちょうど研修所行って間もなくクォーツに切り替わってる
来ちゃったんですね、仕事自体が。だからせっかく研修所でまあ勉強したんですけど、帰ってきた時にはまあクォーツの方に力が入ってたということで、クォーツ全盛期の新キャリバーがどんどん出てた時代だったんで、まあ、そちらの方に自分も自然と作業とか仕事がそちらに移っていっちゃったと。クォーツとメカを比較すると、やっぱりあのメカ時計の方がいろいろあの調整行為が非常に多いんですよね。でその調整行為っていうのは自分が努力しない限りやっぱりその技術っていうかそれは向上しないんですよね。でクォーツの場合はほとんど調整行為ってないんですよね。ただ組めばある程度の精度出ちゃう。やってきたのは時代の波。70年代頃から圧倒的な精度を誇るクォーツ式時計の台頭により、いつしか機械式時計は市場から衰退。さらに研修所も閉鎖され、彼らに続く世代は機械式時計に触れることすらなくなってしまったのです。その後は修理などの限られた機械で腕を生かすしかなかったという彼らでしたが、またしても時代が変わりました。1990年になるんですけれども、まずあの市場のニーズとして、メカに対して、で成功にメカはないのっていうお客様の声が上がってきた。これはあの時代的背景もあるんですけれども、その舶来の高級時計としてのメカ時計が日本にこう浸透してきたという背景の中で、やはり成功からもメカ時計が欲しいよってお客様の声があったっていうのが一つ。それとあと一つは、社内的にもあの技能研修所っていうのが社内にあったわけですけども、そこでメカ時計の技術技能を磨いてきた、職人が、社内にいたわけなんですけども、そういった人間からも、その我々の技術を生かしたメカ時計をやりたいよっていう、そういう声が上がってきた。でそういうのがこう合致して1992年なんですけれども、メカ時計が復刻されたっていう背景があります。そう、大平さんのようなベテランの組み立て職人たちが腕を生かせる高級機械式時計がおよそ10年ぶりに復活。そして4年後の96年には最新技術を駆使した全く新しい設計のもと、高精度の機械式時計を生産することになり、大平さんは組み立てチームの責任者として設計段階から開発に携わることになったのです。基本的にクォーツっていうのは設計すれば、まあ、その通り動くような世界なんですよね。先ほど桜田さんも言ってましたけど、組み立ての方も、まあ、組めばその通り動くと、で設計も設計した通りに動くっていうのは基本的にクォーツ時計なんですけど、機械式時計の場合なかなかそういう部分が少なくてですね、思った通りの設計した結果っていうのはなかなか出てこない。何なんだって組み立て、そんな組み立ての技っていうところに頼る部分っていうのは結構多くて、その後じゃあ何がポイントあるんですか桜田さんとどういうポイントなんですか沖田さんと聞きに行くっていう場面が今までは全然なかったですけど、メカ時計設計するしてきて、そういう直接作って組み立てをされてる人のところに話を聞きに行くっていうことがかなり増えましたね。てか逆にそれをやんないとできない、設計にフィードバックできない。さらに大平さんに期待されていたのは、新しい時計を完成させることだけではなかったのです。特に時計産業っていうのは、どちらかというと技能とかそういうものをですね、機械に置き換えたり生産技術をいろいろ検討したりしてですね、技能を単純化するとか、こういう思考で今まで取り組んできたわけです。まあ、熟練技能をその機械に置き換える、こういうことから違う方向とか逆転するような考えを持たないとですね、技能は育たないと、こういう状況にあったと思います。次の世代に伝えていくためには、やっぱり今やんなかったら、もう今作り始めなかったら、もう次の世代が作れなくなってしまうと。で会社としてもう最後のチャンスだったわけですね、この90年っていうのが。でそういうために、社内的にこう技術技能を持った人間を集めて、でメカ時計の復刻をして、でその中で、作り込んでいくっていうことをまず始めたわけです。何よりも大事なこと、それは技術者を育成し技術を伝承していくこと。しかし仕事の性格上、
道のりは険しいそうです。昔なんか言ってたじゃないですか、ヒゲっていう女性ばっかりの職場がなんかヒゲをいじる職場っていうのがあって、例えばそんな10人いたらその中で1人いるかどうかとか、いやもうそれでもう見てそこで選んじゃうらしいんですよ、選別されちゃうらしいんですよ、もうそう見ただけで器用かどうかっていうの。それなりに技術者を育てる場所っていうのはあった方がいいですよね。というのはやっぱり今生産とそちらと両方やっちゃいますから、うん、どちらを優先されるってなっちゃうとやっぱり生産その優先しちゃいますんでね、うん、そうするとなんか技術がおろそかになっちゃうんじゃないかなと、うん、だったらやっぱり集中的に勉強する短期的コースもあった方がいいんじゃないかなと。職人の人数を増やしたくてもひときわ器用さやセンスが要求されるため絶対数を確保しにくいだけではなく、生産と育成を両立させなければならないという厳しい現実。そんな状況ながらも期待の若手が育ち始めています。半年でも能になるというのは相当早いペースだと思いますよ。だからこれやっぱりさっき言った集中力、これがないとできない仕事かなと。プレッシャーとかそういうのってすごく感じていらっしゃいますか？プレッシャーはありますね。確かに間がないですもんね。二人の間が少しぽっかりよ空いたような感じけど、やっぱり、まあ、口で言うと簡単なことなんですよね。でも 手で実際作るとなると、作ったりいじったりするってなるととんでもない世界なんで、 見で盗もうと思ってもなかなか盗めるもんではないし、で仕事中に大平さんから聞いてやってできたりできなかったりして、うん、やっぱりできないなって言うと、今度あの放課後の桜田教室があるんですよ。放課後一服タイム、仕事終わってからの一服タイム。これほとんど言わないから聞かないと教えてくれないですよね。そうそう言ったように本当悩んでて聞きに来る、でこう教えてあげる、結局まあどうでもよかったら何も聞きに来ないでしょうし、ただ言われたことだけやって数も技術も伸びないまま終わっちゃうじゃないですかね。だから本人が悩んで聞きに来てどうにかしようっていう考えを持ってれば、うん、これからどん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 やっぱり伸びていくんじゃないですかね。チャンスだけどこれはかなり辛いチャンスだなって思う。養成所とかっていうのは結構みんなあのうちの会社の職場に行ってた人とかもいるんですけど、その人たちの話とか、まあ大平さんとか桜田さんもそうなんですけど、話とか聞いてると普通に仕事やってでも俺うまくならないんじゃないかと、そういう焦りがありますよね。組み立ての仕事を始めてわずか1年という伊藤さん、彼がめきめきと力をつけたわけ、そこにはこんな新兵器がありました。こういう寄りなんかをどの辺が寄ってるよとか、こう大きく指図できますから、今までですと顕微鏡だとどうしてもその小さく映ってしまうんでできないということで、やはりモニターにしたために大きく的確な指示ができるということです。あの顕微鏡で実質もう取っちゃって、はい良くなったよというとどこにじくったかが全然残らないですよね。これの場合ですと徐々にいじくっていく場所がだんだんずれていくのが分かると思いますので、画面をデラックスするからみんなで見れるし、で顕微鏡でやると一気にやられてしまうんですよ。あの大平さんに やってもらうと一気に やられちゃうんだけど、これだとビデオに撮ればもう一回見れますよね。であの何回も繰り返し見れるし、でもいくら大きく見せても教えられないものがあるんです。結局このモニターを使っても、まあ、どこをいじくればどういうふうにすればいいかっていうのは教えられますけど、その後の自分あの指の動きっていうのはその人の感性によるものですから、私がこのぐらいで映ったって捉える感覚っていうのは違うものですから、それ一人でとって、そこら辺はやっぱり一番教えるのは難しいところですよね。それゆえに期待の伊藤さんが一人前の職人になるのはまだまだ先の話です。もう教えるときは一つ一つだけです。そこだけ毎日一つだけこれやってこれやって、それができたら次進んですよね。
まあ、一つの一つの工程で覚える期間がいろいろばらつきがありますから、でもそれを全体的に通してやればやはり最低でも 2,3 年はかかると思います。やっぱり各の工程ごとに作業ができてもトータル面でできなければ一つの時計になりませんので、そこら辺を考えてやらなきゃいけないと。ということだから3年目がまあスタート地点、それからやはりまあ7年とか10年とかそういう経験を積んでいかないと一人前にはなれないと思います。また技術者の育成だけではなく、最近はイベントなどで機械式時計の魅力を一般ユーザーに伝えるようになった大平さん、そこで得るものも多いとか。すごく買ってよかったとか、ちょっとほどが狂うよとかね、いろんな声が聞いてきます。いろんな声が聞こえるってことは実際もう品物を買われてると。でやっぱりそのブランド成功っていうそのブランドに対して愛着を持っている方はたくさんいると思います。ですので長い間愛着を持って使ってもらいたいと。お客様がいるからこその自分たちの仕事、それゆえに後輩たちには技術はもちろんのこと、それ以外のことも伝えたいそうです。やっぱり仕事を確実に、まあ、覚えてもらうというのが一つだと思いますし、その仕事に対して自分自身のプライドをかけるというのこと、あと情熱ですかね、うん、やっぱりその一つの時計を自分が作り上げていくんだと、でこれがお客様の手に渡ってるんだとということですよね。まあ、はったりかますぐらいの自信を持ってやらないとできない仕事じゃないかなと思います。そんな大平さんが描く今後の夢、それはやはり究極目標、まあ、メカ時計を全体、まあ、1から10をできるような人材を増やしていくということですよね。やはり量産工場ですから工程ごとに人はいます。だけどその人が抜けたら仕事が止まっちゃうということじゃ困っちゃうわけですから、やはりプロフェッショナルっていうのをどんどん育てていなきゃいけないというところにありますよね。今のその育成状況っていうのは、まあ4月からこちらに来てスタートしてるわけですけども、やはりこれからやっぱり数年かけてそういうところを築いていかなきゃいけないのかなと。私今まあ47歳ですけど、あと13年じゃなくてまだ13年あると思ってますから、定年までね。じゃあ13年の間に何ができるのと、そういう前向きな思考で言いますから、あと13年間じゃないってこと、まだ13年もあるんだと自分の中で思ってますから。189もの部品がわずか直径 28.4mm、 厚さ 5.4mm というミクロの空間で確かな時を刻み続けています。支えているのはこだわりの技術とプライドを持った職人たち。一つ一つ丁寧に、そして確実に、今日も彼らの手で時計に新たな鼓動が生まれています。一級時計技能士大平明さん、彼が伝えようとしているもの、それは確かな技術だけではなく、常に究極の時計を目指すという匠の心意気なのです。